ありがとうございます。はい、久しぶりでございます。はい、写真撮っておきます。はい、ありがとうございます。はい、真ん中お願いします。こちらです。総理、福島流に笑顔になっていただいてよろしいですか。福島流と違うんです。はい、P1 って言うんです。はい、P1。はい、P1。はい、ありがとうございます。はい。はい、ありがとうございます。はい、ショーさん、ハイビーチって言うんですか。あ、そうなんです。はい。写真撮るから。はい。あの、チーああ、これ、これ、これ、写真。はい、じゃあ、先に。はい、遅くするようにして。縦に。大丈夫です。よろしくお願いします。ひっくり返ってみて。はい。総理、もう少し上に持ち上げられますか。あの、顔の高さぐらいまで。あ、いいですね。はい。はい、じゃあ、ハイビーチね。はい、ハイビーチ。はい、ありがとうございます。はい、どうぞ。はい、ください。何をご足ください。まだちょっと。まだちょっと。じゃあ、はい、じゃあ師匠どうぞ。はい、お忙しい中、今日はお忙しい中、大変ありがとうございます。あの福島は果物の宝石箱と言いまして、そういうんだそうですね。はい、あの季節ごとの美味しい果物がですね、次々に取れます。で、今日はその果物の第一弾で桜を目指しました。あの福島はご承知のように、あの大震災と原発の事故の後もですね、あの台風19号とか、あるいは2度の福島県沖地震、それからあの異常気象による逃走害のような災害が次々と、まあ、襲ってきてますが、まあ、それらに決して我々負けないで、例えば、ね、今日観光農園の会長を送っていただいたんですが、観光農園をデジタル化することで売上伸ばしていく、はい、あるいはあの温泉の方もですね、旅館の方も、はい、あの個人旅行への傾斜とかですね、はい、そういったあのいろいろとこう変革をすることで今再生を図っております、はいはい、まあ、そうした中で、今年のさくらんぼ例年以上に美味しくできましたので、はい、ぜひ召し上がっていただいて、福島の農業や、はい、あるいは観光にエールを送っていただきたいと思いますし、はい、総理ご自身もですね、ぜひこの中で、はい、あの元気をつけていただければと思います。はい、はい、全部の災害に対して全部総理が審査してくれて、全部対応してくれてますから、本当にありがとうございます。ありがとうございます。あの本当に皆さん、今日は、お忙しい中、お揃いでお越しいただきまして、ありがとうございます。あの今、市町村の方から、果物の宝石箱、はい、という話がありましたが、あのそのなんだ果物シーズンの今、まず、そのなんだ、幕開け。はい、スタートの時期だと聞いて、その第一弾でこの桜子という話を聞いてきました。まあ、本当にあの、このこうした果物、あるいは先ほどありましたその温泉や観光や、さまざまなこの切り口を通じて福島の皆さんが頑張っておられるということ、本当にあのいろんなあの困難はある中でありましたけど、その中にもめげず頑張っておられるということ、素晴らしいことだと思いますし、また多くの皆さんに勇気を与えてくれる、こういったことではないかと思います。今日皆さんの気持ちがこもった今日はさくらんぼをお届けいただいた、あのありがたいと思いますし、ぜひ皆さんのこの元気を、あの私も分け与えていただきまして、これから頑張っていきたいと思いますので、今後ともどうぞよろしくお願い申し上げます。ありがとうございます。じゃあ一ちょっと宣伝と一緒にあそうそうお勧めしてください。はい、贈呈先どうと思ったかなと、まあ、食べてもらう召し上がっていただくのにおすすめの言葉をして、はい、じゃあこれ解説を、はい、水分が大きくて食べ応えがあるので、そうね、甘みが少ないのに甘みがしっかりと感じられるので、そういったところをしっかり感じられながらどうぞお召し上がりください。はい、わかりました。これあと種類です。種類あそこ、これここで、あここで入れる、はい、はい、これですいただきますか。じゃあまずこれをね、これじゃあ、はい、いただきます。はい。うん。いかがですか。そうそう、今やっぱり酸味と甘みのバランスがやっぱりね、大事なんでしょうけど、あの
その甘いですし、ちょっとこのバランスがね、はい、やっぱり本当にあの味の秘訣なんでしょうから、大変あの、爽やかな、ちょっとこの梅雨空ではありますが、その中であって大変爽やかな味をいただきました。はい、ありがとうございます。あのちょっと生産会長さんから もう一つ食べてみます。はい、会長どうですか。あの佐藤錦っていう品種なんですが、あの種の方も小さくてですね、肉厚でございますので、ぜひあのその辺もお楽しみいただければと思います。はいはい。ああ、ね、肉厚。大きいですよね。はい、ね、はい。今年はとっても大きく、うん、美味しくできました。はいはい。ああ、いいですね。やっぱりこの毎年その出来っていうのは違うんですかね。これやっぱり天候や中でいろいろ左右されて、はい、でその中で今年は出来栄えが、はい、あ、そうですか、はい、よろしくございました。10日ぐらい早いですね、いつもより。やっぱり暖かい時期だね、はい、そうですか、ね、高い宝石と言われて、高い宝石、いやいや、綺麗ですよね、素晴らしい。総理すいません、あの前のお皿を持っていただいて、あ、いいです、これさ、おいでやつ、おいでやつ、はい、で立ってあの、ね、スピーチと市長も一緒に、はい、皆さん一緒に寄って、はい、で、この顔の近くに、はい、いい写真撮られて、はい、もう一回、はい、ミスピーチを、はい、あ、ちょっとやる、はい、ピーチ、はい、ピーチ、はい、はい、ピーチ、はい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 、いいかな、はい、ありがとうございました。はい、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 ありがとうございます。はい、じゃあ報道体質お願いします。いや、ありがとうございます。ありがとうございました。